やった。よし YouTube の皆さんどうも言ってよ。今ちょっと友達と遊んでて、今日言ってよな。おい投げんなよ。まあってことなんで、言っちゃった。じゃあ今からメントスのコーラやってみたいと思います。おお OK ですね。 OK ですね。 OK ですね。コカ・コーラメントスレインボーハテナを食べたいと思います。2個マジやのおい全部飲む言った1回しか意味ねえよ。1回しか意味ねえよ。おい危ねえ。ちょっとない。あっちで水道で洗って。じゃあね、これで終わりにしたいと思います。美味しかった。